どうも、マセイキーノです。今日のねバスボールはダイソーで2種類のもの買ってきました。まあ、夏ということでクワガタとかね、逆に暑いから北極圏の動物で癒されたらいいかなと思って買ってきました。まあ、100均のシリーズって結構クオリティもまあそこそこ良くて安いので、通常のねバスボールより、まあ、5分の1ぐらいの値段で買えるので、すごいお手頃でいいかなと思ってます。これはちなみにさっきも言ったんですけど、ダイソーで買ってきたバスボールになります。種類は4種類なんですけど、3個ずつ買ってきました。で、今回もね判別方法よくわからなかったので、まあシリアル番号っぽい番号は、まあ、被らないようにね、ここの数字が、もうこれがね製造番号だとは思うんですけど、2022年5月に作りました。で、これは多分マスコットの番号だとは思うんですけど、まあ、ここの数字が被らなければ、まあ、被ることはないのかなと思ってます。まあ、個人的にカブトムシとオオクワガタを出たら嬉しいなと思ってます。で、こちらはもちろんねシロクマだよね、ホッキョクグマ、あとフクロウ、あー、ウサギもいいな。まあ3個だからねどれか出ないとは思うんですけど、まあ、一番いいのは被らなければいいかなと思ってます。じゃあ早速開けてみたいと思います。じゃあ最初は昆虫王国のバスボールやっていきたいと思います。やっぱ100均はねバスボールちっちゃいね。まあでも低価格でおもちゃが入っててすごくいいと思いますよ。こっちはねクワガタとかカブトムシですね。じゃあ行きます。シュッ、カブトムシが欲しい。次は北極圏の動物、シロクマとかね、ウサギとかねですね。じゃあ早速いきます。ちょっとなんかブクブクなんで時間かかりそうなので早送りします。早速見ていきたいと思います。まず最初は昆虫王国のバスボール4種類、一応なんか本当にここの数字がね違う数字を買ったら被らないのが出たので、よければまあ参考にしてください。あの北極圏の動物も昆虫王国もそうなんだけどね、一番欲しかったカブトムシから見ていきます。こんな感じ。
一応ね100円ながらもねちゃんと塗装されてんだよね。ほら本当はこの色なんだけどちゃんとね光沢あるでしょ、塗装されてます。100円としてはなんか作りだいぶしっかりしてますね。こんな感じで、次はオークワガタ、これは塗装されてないね。カブトムシだけなのかな。一番いいのがこれなの感じですね、うん、カブトムシはちゃんと塗装されてますね、うん、でオークワガタ形はオークワガタでちゃんとしてますね、うん、かっこいいね。こんな感じです、次あんまり聞かない名前だな、コーカサスオオカブト、うん、っていう感じですね。若干ねやっぱねこれが曲がってて直したりとかしたんですけど、形としてはいいんじゃないですかね。でなんでこれだけ塗装されてんのかなとは思いますけど、うん、まあ、作りとしてはすごくいいと思います。こんな感じ。次は北極圏の動物です、うん、これもねさっきと同様にここの数字を被らないように買ったら違うキャラクターが出たので、うん、やっぱりここはねキャラクターの番号と関係してるのかなとは思ってます、まあ、ダイソーのバスボール購入するときに、まあ、ちょっと参考にしてみてくれたらいいかなと思います。じゃあ早速見ていきます、うん、まずは袋、うん、さっきのと違ってね大きさがだいぶ違うんだよね、うん、やっぱ造形はね虫の方が難しいのかな。こっちはまん丸だけど重みが全然違いますね。で袋もちゃんと書かれてますね。で塗装は目のところだけです。で次はウサギです。わかわいい、若干ちょっとモフモフさもあるよね。なかなかじゃないですか。で塗装もちゃんとされてんね、顔とか耳の先とか、うん、尻尾もかわいいね。こんな感じです。はい、最後にシロクマです。シロクマは若干ちょっと小さいかな、北極グマね、うん、でも塗装されてていいと思います。一応比べてみるとこんな感じ、すげえサイズ違うね、うん、やっぱね造形がね難しいものは小さくなっちゃうのかな、コスト的にも、うん、これとかほぼ長い丸だからね。まあこんな感じです。一応まあ関係ないんですけど最後にビックラ卵のあの水族館シリーズのねシロクマと比べてみたいと思います。ほとんどね大きさが違うだけで、まあ、似てるよね、うん、親子グマだよなこれ。こうしたら、うん、一応ねこちらビックラ卵シリーズも動画あるんですけど、まあ、よければ見てください。でこれ一応ビックラ卵のデラックスで値段がちょっと高いんだけどね、650円ぐらいだったっけな。でこういう台座がついてね水族館みたいに飾れるっていうやつなんだけど、うん、多分この台座も込みですごい凝ってんだと思います。この100均のねダイソーのクマも一緒に飾ってあげたら親子同士でいいかなと思います。可愛いよね、なんか2つ並べるとほら一応なんかねどちらか持ってる人これもね買ってもらえると一緒に乗せるとより一層可愛くなるのでいいと思いますよ。以上、これは判別方法あるので、よければ見てください。以上です。じゃあこれで終わります。バイバイ。